日鉄は後に防衛省売却反対。反対。防衛省の説明を前に呉市役所前では市民団体が呉基地は着々と敵基地攻撃の拠点にされようとしているなどと書かれたチラシを市民に配り、日鉄呉跡地の防衛省の活用に反対を呼びかけました。呉市議会の議会協議会には市議のほか新原市長など市の幹部も出席し、防衛省地方協力局の村井勝総務課長がはじめに日鉄呉跡地の利活用策を説明しました。防衛省といたしましては、この地区にですね、多機能な複合防衛拠点を新たに整備してまいりたいというふうに考えておるところでございます。火薬庫の整備も検討対象として含んでいるところでございます。村井課長は今後、機能や用途別の配置など詳細なゾーニングを仕上げたいと述べた上で、装備品の製造基盤に関しては民間企業の誘致も含まれ、地元経済の活性化にも貢献できると考えているとの見解を示しました。これに対し市議からは期待する声が上がる一方で、火薬庫が整備されることを懸念する声も上がりました。誘致的に基本的にされるのではないかというような、そういうふうな論調の新聞の書き方もございましたので、その辺をちょっと払拭をしないと呉市民の方は安心できないと思いますけども。防衛省は今後、県、呉市、日鉄との4社で協議を進めるとともに、必要に応じて議会などにも説明する意向を示しました。呉市にとっては非常に大きな問題ですので、予断を持って対応するのではなくて、よく話を聞いて言うべきことは言って、聞くべきことは聞いて、本当に真摯に進めていきたいと思います。